皆さんこんにちは。今日は大竹コレクションの PV 撮影を行っております。撮影の裏側をお見せしたいと思いますので、ぜひご覧ください。どうぞ。はい、じゃあ行きます。これはチクチクしないんだな。チクチクするんじゃないし、全然しない。チクしないかな、時間だなとは。一番目を取りたいと思います。これが大竹さんの好みだと思って。セクシーとは何かで3人が悩む。みんなで悩んで考えてるみたいな。可能性かな。可能性。可能性だね。それかい？シェイ。ちょっと大竹さんにちょっかい出したりとか。こっちから。結構こっちから。あれ？なんかその別人なんじゃないかなって感じるような瞬間とかって覚えてます？ちょっと待ってください。すっごいこだわりや。こだわ、もうすごいこだわるので、やっぱなんかすごいなって。いい感じです。ありがとうございます。ありがとうございます。緊張する。やだ、もうありがとうございます。昨日からずっと今日もメイクされながら、なんて言えばいいんだろう。何か感じることがあるか、時代があるかもしれない。大人の男って感じで、すごくかっこいいなって思います。仕事上のかっこよさだと男を感じる。え、男を感じる。全てを手にしてる男だなって思います。ありがとうございます。すげー笑いしも笑ってもいいんだよ。タメ口で話しかけるぐらいの感じ。はい、そうですね。半年ぐらい、まあ、彼の中ではかなり短かったと思うんですよ。天才っていうともう安直な気がしてきて。なんて言ってました今日。天才。忘れちゃった。OK です。ありがとうございました。バカ。スニーカーが届かなかったら話をしたんです。物できてないんですよ。そうなんです。ちょっと中国手違い。そうなんです。あるあるなんじゃない。なんでアルバルもさ、ずっとやってるじゃん、長年。なんで改善しないの。似合いますよ、これ。なんかすっごいかっこいいです。そして足が綺麗です。いやいや、半蔵も任せてる。確かに結構似合い。やってる人っぽいですよ。ふざけず、もう一回ね。はい、意外にいっちゃっていい。はい、レースに戻す。はい、はい、このそのたくさんあった思い返しながら、黒顔でちょっと表現します。あ、よかったね、あれは。来てるね。中国。中国。おお、なんか大竹クリエイター像のなんかこうキャラで答えていただいて。適当です。はい、勉強です。
そうね、やっぱりこうみんなにかっこよくなってほしいな、かっこよくなってほしいなって言ってなんか特別な思い出とかあったりしますか？過去だね、もうもう過去だね、過去です。これ何の話ですか？はい、以上です。いいですか？はい、大丈夫だと思います。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、じゃあ戻ります。はい、ありがとうございました。